宮古島海上保安部によりますと、今日午前2時半ごろ、下地島の北およそ 2.5 キロの海上で、浦添漁協所属の五勝丸がリーフに乗り上げたと通報がありました。漁船には31歳の男性船長と59歳の男性乗組員の2人がいましたが、海上保安部の巡視船とヘリによって通報からおよそ2時間半後に救助されました。2人に怪我はないということです。座礁した漁船は傾いているものの、浸水や油の流出はなく、今後満潮に合わせて撤去される予定です。